われたいっていうかさ、ね、あのでさ、俺そういうの嫌ねんね。俺暴力的にねんのは嫌いだから。だから戦マスラオはやってあげるって言ってんじゃん。言ってんじゃん。1年半前ぐらいから言ってるよ。まず俺のステージには上がれないと思うけどね。サーフィンしてスケボー18本ずつレギュラーとグーフィーしてはいやるみたいなね。でも無駄だからさ、ね、俺がそのなんか倒すまでを全部やるのは無駄。お前まず自分で自滅しろよって。それができる俺がね、いたぶるとかそういうの嫌だからね。でグローブとかつけると一発で終わんないからね。あのでやりたくない、めんどくさい。だからまず自滅してくれって言ってんのね。俺はできるからね。そのできる俺がなんで付き合わなきゃいけねえんだってみたいなさ。ムカつくじゃん、雑魚のパンチとか蹴りとか食らうの。ムカつかない？ね、すぐ終わるから素手だったらね。だから その前そういうのができないじゃんね、 YouTube だと。だから先にやってくれって。俺もやるしね、サーフィンしてね、ウェットスーツのスケボーね、くげるまで9フィート2メートル70センチのところから18本ずつレギュラーとグーフィーで降りてくれって。そのできる俺がね、あのお前らよりピンポイントでね、体重の乗せ方とかね、スピードとかも速いんだよってね、コツとかも全部分かってるよってね。でその後ボクシングか K1 か総合のスタイルでね、別に喧嘩でもええしやってやるよって言ってるんじゃん。で誰もできないでしょってね、そういうやつが生きがるなってね。